ここってステージ？ Ladies and gentlemen！ ウッキーファイブの一員にしてピコサル界の歌姫。あ、歌姫なんだ。どんな猿をも虜にする。さあ、まつげの位置やばくねえべ。ここウッキーピンク初の主演ミュージカルが今幕を開ける。ちょっと待った。おい、そこの女。何？ウッキーイエローをゲッチューしたそうやな。あ、はい、そうですけど。ようやった。褒めてくれるんかい。なかなか見込みあるんとちゃうか。怖すぎるよ。それほどでも。でもな、この世にアイドルが二人っちゅうのもおかしいと思う。アイドル一人しかいなかったら大変なことだぞ。歌って踊れて演技もできて芸能界でトップを張れる器は足以外おらんちゅうことや。その本性見たらちょっと大変ってことだけどな。ミュージカル、その目でスカート見届けて己の無能さを噛みしめるや。ゴラ、口悪すぎな。ペコちゃんよりも口悪いペコなんだけど。かわいい。Bye.
よ。別に口パクなんて言ってないべこだよ。はいなーん。決着はついたわよ。あれうるさい。もう知らん。よくわかんないけど倒せた。お前ら許さんぜよ。怖い。おとなしくゲッチュされなさい。やれるか。マジか。ピンク強い。今から修行の旅に出るぞ。え？そんでな、もっと強くなってお前に復讐じゃ。アイドルを卒業して本格派女優になる夢をぶち壊されたんじゃ。やばい。そんなの怒ったら怖い。マジで行っちゃってるじゃん。ライラちゃん、いなくなっちゃったのは仕方ないわね。でもこれでこの地域の放送も止まるんだから、一応目的は達成。最強ピンクやん。戻ってらっしゃい。はい、戻ります。よかった。まあペコーラがアイドルとしては上だったよ。ペコみたいペコですな。あいつも女としてペコちゃんには勝てないところが分かったみたい。踊るビフォー&